ありがとう。本当にありがとう。さて、まず先に、みんなに紹介したい方がおります。今3曲一緒に演奏してくれたチェロの今泉さんです。お疲れ様でした。今日ここ1万8000人もいるんだってよ。すごいね。なんかこんなに集まれるんだね。みんなその気になれば一箇所に一つの目的にね。いやー、あ、私も大好きだよ。埼玉どうって埼玉いいんじゃない。埼玉リハーサルの時はこんなにこう人が入りそうな感じがしなかったんだけど、この会場席が誰もいない時、こうみんな入るとやっぱりすごいね、すごい景色だよ、すごいエネルギーみたいなのが、なんかもうエキトプラズムみたいな、なんかすごいのがこんなにゴーって見えるような気がするぐらいすごい。市川から来た。石川。いやでもね、多分いろんなとこから本当来てくれてると思うんだけど、ね、今日私家出る前にファンメールチェックしてたら、今日来るって人から、まあ結構来てたんだけどメールが、その中に今日誕生日の友達連れてくるから、その子に一言、誕生日おめでとうって言ってくれませんかっていうのがあって、で、こんだけ、1万8000人もいたら絶対今日誕生日っていう人は他にもいると思うんだけど、だから今日誕生日っていう人みんな含めて、あとその、チーズちゃんっていう子に、お誕生日おめでとう、本当なんか誕生日って、私自分の誕生日特別こうやったとか思わないんだけど、やっぱり改めて考えてみると、生まれた日を祝ってるわけじゃなくて、その生まれて今生きてるっていうことを、今日生まれてから今日まで生きてきて今日も生きてるっていうことを祝ってるんだなって、なんか最近思うようになって、特にこのツアーでメンバー100人以上スタッフいるからたくさん誕生日があるんだけど、最近は誕生日ってすごいいいもんだなって思いになってきたから、もうここで一人でも誕生日迎えれる人がいるってこと、私もすごい嬉しいし、みんな生きてることをありがたく思う。今日はここに集まれてよかったな。なあ、生きててよかったな。よかった。じゃあその良かった気持ちを込めて、このままどんどん後半行っちゃうと思うんだけど、ここから結構ね休みないから、みんな覚悟してしっかりついてこれるかな。大丈夫？行っていい？